はい、こんにちは。仲間が増えました。パッカン仲間が。コツンです、コツン。コツンですか？コツン、パッカンしてない。あー、でもほら、大丈夫、大丈夫、大丈夫。コツン。ああ。ちょうど真ん中だね。でもさ、こっちが割れてないで、うまくいったよね。コツンだ。これはまたバックで引っ張り作戦もいけそう。